ようぜ。イエーイ、カオス劇場のソウルマン、セクシーでエクサイティングダイナマイトのステージ、カモン、グレイティスト・ブルームスマン、トランプラッバンド、ヒカウカメ、ガチャガチャ。ドゥルルルルって言うのよ。てってれれれん。てってれん。てってれん。普通にいい曲なんだわ。いいじゃん、いいじゃん。普通にいい曲じゃないか。パパだ。だいぶ長い時間してるな。はい、そうか。じゃあ今日は近く。リボルケイ。ミシン。行くぜ。ほっ。この世に光がある限り、仮面ライダーブラック RX は不滅だ。ほっ。だから撃破。バカな、くや。改めてでもあいつ連絡を取るべきなんだが、俺たちには今そこまで時間がありませんしね。こうなったらしゃあないな。え？こいつでエラー。ここにいませんしね。ちょっと待ってくださいよ。俺がその谷間って人の代わりにその話させていただくことはだかんすか。なんや、ビビったのか。ビビるでしょ。普通に嫌ですよ。絶対に来ませんからね。そういうけどね。あ、もう一度聞かし。話はまとまってるですね。お迎えの車を用意してもらってどうぞ。ほら、もう手遅れっぽいよ。何これ、ちょっと勘弁してくださいよ。この気に入んで、決まったもの小さいとこやな。諦めて、はぁ、くれくれや。そんな、キリさん ?You'll die slowly. Don't do this, George. Detective, take a look here.あ、これで見させられるんだね。This is how you became sick, Lord Marsh. これであの別性選択とつながってるのか。Suffering from tuberculosis was what infected you. Poetic justice. Holmes, you cannot fully understand why we helped so many and sacrificed a few. But don't let me die like this. Just kill me now. こっちってどこか。撃たないという選択肢もあったのかな。I understand your view, Mr. Hurst. I really do, but I couldn't allow you to continue. 無切な。あとは君に任せた。これが最後だ。ダブルを食わんたならば。トランダム使ずにいけたな。食い止める。ほら。まずね、ここの難関ポイント、まず一つ目、まず難易度が高い、まず勝てしっかりレベル上げとかんと、きつ。答えてくれ。お前たちの目的を求めているもの。なかなか良かったな。じゃあラスト行くぞ。まあもしかしたら当てるかもしれんけど、行くぞ。せつなエッセイ中継へ、ゴー。テスナ、この川口からエリスの中継を侵入しろ。そこから人類の存亡をかけた対話を始めよう。了解、突入する。来るべき対話。なかなか行きたかったな。
この国の2000年目間受け付けられるという憲法を作るのでラムダ教というふうでここで撃れた者は離れに強靭な体と気というものを使っている。離れた者にダメージを与えることができるらしい。波動弾とかそういう感じ。何でも人間兵器として恐れてるって話だ。人間兵器やべえ奴らってことか。なん気流気流一馬之助だ。おお、こっち名乗ったか。そっか、ほなら気流ちゃんやな。また会いたいの。俺は祇園で駆け回りをしている。これも何かの縁だ。もし祇園に来ることがあったら案内してやってもいいぜ。祇園か、ええー、な。ほならまた別の金持ちからお宝盗んで金貯めなあかんな。まあね、金だもんな、っこ。ほな、今度必ず遊びに行くで、ギリアちゃん。じゃあな。また出会うんかな。オロチ、俺たちの絆を踏みにじったこと、後悔させてやるぜ。オロチ、今後は苦難を超えるほど強くなるのだ。今、その力をお前で試す。オロチ、あなたのおかげでどれだけの人が苦しんだか許せないんだから。オロチよ、覚悟するがよい。今後の力を結集し貴様を食いちぎる。行くぞ。おお、うん、お、強くない？おっしゃ、オッケー、やった。全部入れるわ。カットするかもしれんけどね。やっとあった。やっとあった。多分2番か2かもしれん。多分ね。足りんかったらあれだわ。新エンディング入れるわ。やったー。いや、マジで死ぬかと思った。もう二度とやりたくないと思うけど、やりなきゃいけないんだよな。くそ。全部入れるわ。全部入れたるわ。こんなに下手くそなプレイヤーもいるよっていうだけで。Wii U はこれが最強のプレイヤー。いやー、やったね。ようやくバッドエンドだよ。ノーマルエンドだよ。プロジェクト AK64 さあ、事件性も疑ってないし、容疑者の被害者のつもりであなたを呼んだわけじゃないの。で、生前何か気づいたかであれば教えてほしいだけなの。はい、わかりました。明日なら何か引っかかってるな。その顔の彼女だけど、それでも私に対してはこちらの意思を全て伸びただけに使用してくれたようだ。ねえ、はるかさん、私は彼女の手をギュッと握る。あなたが苦労して二重生活を送ったことは理解してるわ。そしてそれは決して恥ずべきではないことないし、せめてもないし、私たちはそれを後悔もしないわ。同時に疑ってもないよ。だから安心して、信用していいんですね。いいんですよ。本当見たかったんだね。それは日向君に積んでいとったら君はかなりの猛者だね。150万円のステッカーを盛り込んでしてみたら、この積んでるは好きだっていいんだからさ。150万円のステッカー、なんでもない。君の人はこの子見ない仮に550万円でこのステッカーを盛り込んでしたんだよ。だから僕も準備できないよ。いや、やめろ。俺のポケットから例のしたことにしよう。これだよ。バカで生まれてきて死にまって。そんなか。結構自慢さ。ってことで結局見るさ。いいから、白鳥だけを渡せ。どうぞ。じゃあ、これでどうぞ。この職員にしたけど。おらっ、こんな。ちょっと繋げたんや。この乱れ着楽しい。ここになるんかな。あ、フランだ。あ、キーヤちゃん。あ、フラン、ここにいんの。ここがフランの実家か。今日は休みたいですね。実家？そうなんですよ。記念祭からやっと休みがありまして。でもキーヤさんがまさかキーヤちゃんが会いに来るなんて、友達だけで実際には初めてだよね。ようこそ我が家へ。うん。でもフラン、たまってみたと違う服着てるね。ピンク色ですごく可愛いもん。ありがとう。キーヤちゃんこそモニター越しよりもはるかに可愛いよな。かわいいよ、かわいいな。フラン、
あ、ロイさん、私たちもキアちゃんとサポシャであります。一緒に連れてってくださいよ。あ、フラさん、少しお待ちください。わ、悪いけどこれから行くところだった。また今度ちゃんと機会作るよ。絶対ですよ。キアちゃん、そこそこのアイドルになれました。でもまだよくわからないんです。私にしかできないこと、私だけの魅力、そういうのってやっぱり自分でここだと思って磨かないと見えてこないのかなと思って、そうやってとにかく前に進むうちに特別なもの見えるかと思ったんです。それで特訓を。なるほど。で、ハルカがここだと思ったところはどこなんだ。やっぱりボーカル、それともダンス、ビジュアルか。 それがですね、あの、全部です。全部、そんな無茶な。そうなんですけど、でもどれだかわからないのに諦めるのも違うかなって。ほら、可能性は全部にあるわけですし。まあね、可能性はまあそうだかな。おムービーだ。少数着多分一人の時だったら使えるんじゃない。結構これ、光の試練とかも無謀さにそれだろ。あれ、ここ通れないわ。待って、勇者様。わしらはここで待つとしよう。この部屋に入れるのは光の一族だけのようじゃ。待ちかねたぞ、光の子よ。誰だ。ここがそなたの墓場となろう。ずいぶんと荒っぽい試練だな。だが完璧に乗り越えてみせる。あいつを取り戻す力を得るために。行くぜ。竜王かお前。愛してる。俺もだよ、愛してる。ソニャ女子、気持ちをソニャを抱き返す。私もやっと、おっとやっと本当の家族が。ずっとずっと一緒にいてもいいんだよね。ああ、一緒だ。もう俺たちが離れることはない。嬉しい泣きするドフトネをみんな温かい目で見守ってくれていた。勝手なことを。いいのだ、スレイ。あながち間違っていない。そうでしょうとも。どうか悩みを話してください。あなたのような方を救うのが私の使命なのですから。スレイ、天族の方々、どうか見捨てないでほしい。おい、大丈夫か、あいつ。フィーアを手に入れた。え、これでいいの？うわ、これ子供か。誰の子供だ？悪魔の子みたいな。よかったー。で、何が良かったんだ？次はおやすかい。あ、やすさん。極めて冷静な表情でヤスさんが僕たちを見下ろしていた。今度は誰？リミタム出そうだな、これ。ヤスさんはメガネのブリッジを押さえて、スーッとお辞儀する。お初にお目にかかります。ヒナコの姉子の一の子分、ヤスと言います。以後、お見知りおきを。ヤス？ヤス？モニターに何か出てるよ。なんだ、次は。スクランブルガンダム撃破おめでとう。だがこれで終わりではない。ファイターよ、真の戦いはこれからだ。君に挑戦する勇気はあるか。なんだと？
次ホットスクランブルか。マスター、救急車呼びましょうか。あたしゃ正気だよ。あの兄ちゃんやってくれるじゃねえか。こんな仕掛けがあるとはね。ガキども、さあどうすんだい。尻尾を巻いて逃げ出すかい。なんだよ、あんなに難しいのにまだ先があるのかよ。ちくしょう、今こんなありさまでこの先の人生どんだけハードモードなんだよ。ゲームでさえクリアできないのに生きてく自信がなくなったよ。おい、これが絶望。機械の私にもわかります。このお客様たちの瞳から輝きが失われていくのが。さあガキども、財布を開け、小遣いを入れな。奈落より深く底の見えないコイン投入口にね。てあの事故から嬉しそうに話してくれたよ。何やられたらの目標を見つけたとは嬉しそうに弾くだよ。足まで嬉しくなってな。それを見てきたからその辺からすごく嬉しくなってな。よく覚えておるよ。なるほど。相手に見えがあるかどうかはわしに間違いないだろう。うん、新しい未来へ一歩踏み出したことは間違いないだろう。僕は猫が好きなの。猫が好きなの。なぜそう思った。猫がないと五目活動してたし。別にいいと思うけど。別に猫が好きだといいんだ、いいと思うけど。わしは猫が好きだ。猫好きで何が悪い。いいえ、別に、うん、何も悪いことはないけどね。どういうことだ。汚いとかどういうことだ。何か悪いことでもないだろうが。いろいろまずいんじゃないの。本当、でそこで猫飼ってたらそのいろいろまずいね。なんで知ってる。物音が聞こえたので、もしかしたらって思って。やっぱ猫だったか。じゃありまして、ツイキャス今、まあ、あるんだけど、それを昔やってた時にやってたやつです。まあ、全クリアしたんだけどね。あとね、そこに住むスタッフィーは天界の王子様。でもそそっかしいところがあって、失敗することもたびたび。まあ、たびたびというかたびたびじゃないんだけど。ある日大事な宝物を運んでいましたが、はい。懐かしいね。これね、どうやって持っとんやって感じだけど。こうやって落としてしまったと。うっかり宝物を落としてしまいました。うっかりじゃないだろ。すると、しかも全部落ちるに、なぜ壺だけ落ちるの。はい、というわけでこんなことになりましたと。竜巻が来ましたと。ドレッドッドまあ、話を戻すんだけど、なぜこのゲームをやろうかと思ったかというと、あの、スタッフィー2が配信されたってことに気づきまして、2と3がね、あって、だったら1からやろうじゃないかということで1からやってます。なので、このゲーム終わったら2行く予定です。はい。一応宝探し編があるんですけど、それも全部集めますよ。ちゃんと。わしの声が聞こえるか？お、この人いたな。ロブスターだっけ？どうやら無事のようじゃ。ロブジーか？天界のもんじゃな。落ち着いてきたかな。なんと天界の王子スタッフィーとな。ここは小さな島にあるわしの家じゃ。わしの名前はロブという。おきりゅうちゃんじゃん。ワンツーはあれだよね、プレスリーの時 Wii U でやったんか。いやプレスリーか。極みじゃないよ、少しやってたからな。極みもやってみたいんだよな。周知につき立ち入り禁止。なぜ入った。周知とは。何があったし、肩でもぶつかったか。ごめんなさい。それだけで攻撃、ここにめっちゃくたれたら最悪だから。